水族館始まるよ。詳しくはウェブで。高山村女子美術大学スコーケーブルテレビの産学官連携事業が主催するパブリックアート空の水族館、11月3日から1ヶ月間、高山村にある8つの温泉施設に魚や水生動物の芸術作品が展示されます。期間中、8つの水族館を回ってスタンプ集めると特製ワテ拭いもプレゼント。山に囲まれた高山村の水族館、あなたもぜひご覧ください。